洗濯。僕の仕事場のそばにコインランドリーの店がある。洗濯機14台、乾燥機5台というコインランドリーとしてはかなり大規模な店である。過去何十回となく僕はこの店の前を通ったのであるが、この店を利用している人をほとんど見かけたことがない。ほんの 2,3 回、下宿住まい風青年が椅子に腰掛けて漫画本を読みながら洗濯物が仕上がるのを待っているのを目撃した程度なのである。とにかくいつ通っても無人。洗濯関係の機械19台がいつもひっそりと静かに並んで客を待っているのだ。ひっそり静かではあるが、機械たちの意欲というか意気込みというか、そういうものを僕は店の前を通るたびに感じていた。機械たちがうずうずしているのだ。さあ来い、いつでも直ちに洗ってやる、乾かしてやる。そういう声なき声が聞こえてくるのである。しかしいつも客はいない。僕はその店の前をいつもすまぬという気持ちで通り過ぎていた。そのうちきっと彼らの期待に応えてやらねばと思っていた。それにここ十数年洗濯ということをしたことがない。僕はもともと洗濯とか草むしりとか食器洗いとかの無心でする作業が好きなのだ。無心でできて、しかもその成果を刻々と目の当たりにできる作業を好む。しかし難関が一つあった。それは洗濯をしている姿を通行人に目撃されるということである。洗濯をしている姿を人に見られるのは恥ずかしい。僕が目撃した下宿住まい風青年もわびしそうだった。青春してるというふうには見えなかった。だからもし僕が洗濯しているところを人が見ても、決して中年してるというふうには見てくれないと思う。洗濯をするということは決して悪い行為ではない。やましい点は一つもない。むしろどちらかというと善行に属する方の行為である。なのにやはりその行為を見られるのは恥ずかしい。その理由は二つ考えられる。一つは洗濯物にはどうしても下着関係が含まれるという事実である。しかもその下着は洗濯物であるから当然汚れている。汚れた下着を通行人のすぐそばで取り扱うというところが恥ずかしい。もう一つはいい年こいた大の男がという対面上の問題である。いい年こいた大の男が昼日中コインランドリーで洗濯をしている光景は、少なくとも勇壮な光景とは言えないと思う。この二つの難問を解決しない限り、憧れのコインランドリーに行くことができない。ところが二つの難問が一挙に解決される妙案がほどなく見つかったのである。この店は通りに面してコの字型に機械が並んでいる。この字の直角のところの機械は通行人にとって死角となる。ここのところの機械を使用することによって下着問題も対面問題も一挙に解決されるのだ。僕はいよいよ決行の日取りの検討に取り掛かった。いかに死角といえども店の出入りは人に見られる。その被害を少なくするためには通行人の少ない日および時間帯を選ぶことだ。こうして決行の日時は次第に絞られていくのであった。そうして5月の連休の真っ只中の3日という日が選定されたのであった。この頃は都内の人口は極端に減少する。時間は午後の1時。この日のこの時間は都内の人通りはぱったり途絶えるはずだ。いよいよ待望の5月3日。洗濯には天候が重要である。この日の新聞には次のように出ていた。東方海上に中心を持つ高気圧に覆われて、日本列島は今日も天気がいい。
しかしアムール川上空を東進する低気圧の影響で北日本は天気がやや不安定になるかもしれない。アムール川上空の低気圧がちょっと気にかかるが、洗濯にはそれほどの影響はあるまい。僕は手提げ紙袋にかねて用意の洗濯物を詰め始めた。洗濯物というものはあらかじめ用意したりするものではないのだが、この日を期して用意しておいたのである。あまり多すぎるのも大変だし、少なすぎても洗濯機に迷惑をかける。そうした観点から選び抜かれた洗濯物は次のようになった。洗濯物は本来洗濯したりするものではないのだが、綿パン1、靴下3、半袖メリアスシャツ4、ブリーフ白3、ハンカチ4、バスタオル1。これで通常代の手提げ紙袋はちょうどすり切りいっぱいという感じになった。用意するものはあと洗剤と100円玉。洗剤はずっと以前に新聞の販売店がくれた弁当箱代の小型洗剤を持参することにした。100円玉はコインランドリーの2に聞いた話ではとにかくたくさんいるということだったので30個用意した。準備万端整って紙袋を引っ下げて、さてと立ち上がり、それから万全を期しておしっこをし、スニーカーを突っかけて表に出た。その時の服装は上がチェックの半袖、下が白の綿パンにソックス。海水風力3、気圧1013ミリバール、そよ風頬に心よく、遅咲きの八重桜がハラハラと肩に散りかかる。なぜか勇士などという言葉を思い浮かべつつ、コインランドリーに向かって静かに帆を運ぶ。コインランドリーは今日も無人であった。無人ではあるが、主なき洗濯物が一台の乾燥機の中に乾ききってへばりついている。この主は洗濯物が乾燥しきったのも知らず、どこかでパチンコでもしているのに違いない。洗濯物の全容から判断して、この主は男性、推定年齢23、24歳、独身、モテないと察しられた。さまざまな掲示が出ている。清潔を心がけよ、洗濯が済んだらいつまでも中に入れたままにするな、揮発性のものを使用するな、などなど。この他にコインランドリー荒らしが横行しています。特に女性の方は気をつけてください。不審のものを見かけた方は店主または警察に通報してください、というのがあり、なぜかどぎまぎする。掲示を読んで、工程としては次のような式次第になることが判明した。1、洗濯する。2、脱水する。3、乾燥させる。1と2は1台の機械で用が済み、この後洗濯物を乾燥機に移すわけだ。所要時間はいずれも30分。店に入るときは難しかったらどうしようと思っていたのだが、案外簡単だなと思う。不審のものと思われないために素早く洗濯機の前に歩み寄る。警察に通報されたりしたらかなわない。ここからが難しくなった。洗濯物は 2500g を一応の目安とせよとある。紙袋すり切りいっぱいの洗濯物は何グラムぐらいなのだろうか。洗濯物の量によって大中小とある洗濯機のいずれかを選定しなければならない。値段もそれぞれ100円、150円、200円と差がある。僕は安全を期して一番大きいのを選んだ。押しボタンがたくさん並んでいる。サイクルボタンなどという近代兵器のような表示が出ている。サイクルボタンは一般医療、デリケート色物、
パーマネントフロレス類の3つに分かれている。フロレス類だ、何者だ、おらこんな洗濯機嫌だと吉育三さん風に嘆いたが、これを使うより他はない。我が洗濯物はどう考えても一般医療に属すると思われた。まず蓋を開けて中に他人の洗濯物がないかどうか確認せよとある。確認行為を行ってみると中は空だったので、紙袋を逆さにしてどさどさと洗濯物を放り込む。次に洗剤をその上に振りかけよというので、かねて用意の新聞屋の洗剤をパラパラと適量振りかける。蓋をしてサイクルボタンを押し、コイン2枚を引き出し上の所定の位置に置き、引き出しを閉めよ。さすれば直ちに洗濯機は始動するであろう。ただし始動したら蓋は決して開けてはいけんよ、というようなことが書いてある。言われた通りコインを置き、なぜかドキドキしながら引き出しを閉める。機械は、俺この瞬間をずっと待っていたんだよね、涙ぐみながら何やらゴボゴボと動き始めた。かすかに振動しながらゴボゴボ言っているのだ。洗濯機はもっとガタガタ言うはずだ。これでいいのかなと少し動揺しながら見守ったが、ただゴボゴボ言うばかりなのだ。中で何をしているのだろうと蓋を開けてみたかったが、開けてはいけんよというお達しがすでに出ている。不安に駆られながら見守ることおよそ1分、1分10秒ぐらいで洗濯機が突然ガッタンゴーと大きく動き始めた。ガッタンゴーに続いてチャプチャプという水音も聞こえてくる。これら一連の動きから僕は次のような判断を下した。最初のゴボゴボは水またはぬるま湯が注入される音であり、次のガッタンゴーは水またはぬるま湯が十分満たされたので、ほんじゃまと洗濯機が本格的な動きを開始した。そう判断して僕は店を離れることにした。これから30分間洗濯機は洗濯と脱水という2工程の業務に励むことになる。業務命令者は30分間どこかで時間を潰さねばならぬ。喫茶店に行ってコーヒーでも飲もうかと思った。喫茶店のある駅の方に歩いて行くとパチンコ屋の前に来た。すると足がごく自然にパチンコ屋の中に入っていくのである。こういうことは自然に任せるのが一番いいと思い、当人もごく自然にパチンコ屋の中に入っていった。とりあえず300円、これはあっという間になくなった。時間にして1分とかからなかった。これでは30分間でいくらかかるか分かったものではない。ま、1000円は覚悟しようと思い、台を変えて今度は奮発して400円。すると200円分使ったあたりから中央の団地ベランダ風ベランダ用布団ハサミを逆さにしたような超大型チューリップがパッコンと開き、いつまでたっても閉じなくなった。ということは開いたままということである。当たり前だ。パコパコと閉じそうな動きをしながらも全面的には閉じないのである。当然玉はそこにどんどん入っていく。当然受け皿に玉がどんどん出てくる。たちまち上の受け皿はいっぱいになった。以後これは上皿と簡略化して呼ぶ。僕は慌てて下の受け皿、以後これを下皿と呼ぶへ移動させる棒を押した。団地ベランダ用布団ハサミ風チューリップはそれでもまだ閉じない。以後これをダンベラフトハサチューと呼ぶ。下皿もだんだん満杯に近くなってきた。右手でハンドル、左手で下皿移動用棒を押し続けながら、左足で足元に放置してあった大箱を手繰り寄せ、これを下皿のさらに下に安置した。
こうしておいて、下皿にたまった玉を左手で掴んでは、その下の大箱に移す。移しては下皿移動用棒を押す。押してはまた下皿の玉を掴んで、その下の大箱に移す。上皿、下皿、大箱という三段構造の機構を作り上げたおかげで、作業はスムースになったが、もう苦しいようなひとときであった。やがて大箱の方もいっぱいになり始めた。それでもダンベラ太はさ中はまだ閉じない。上皿が普通預金、下皿が定期預金、大箱が財形貯蓄といったところであろうか。普通預金から定期へ絶え間なく振り込まれてくるので、定期もたちまち満杯となる。左手で定期を絶えず解約しては、財形貯蓄の方に回す。忙しいやら嬉しいやら焦るやらで、一時はほとんど半狂乱の状態になった。右後方の青年が手を休めて僕の方を見守っている。財形貯蓄も満杯になったらどうしよう。一時中断して箱をもう一個持ってこなくてはなるまい。でも一時中断したら、せっかくパッコンと開いてくれているダンベラ太はさ中が閉じてしまう恐れがある。世の中はよくしたもので、それがピークであった。団中、ダンベラ太はさ中の略は、何の前触れもなく突然閉鎖された。そしてそれ以後、事態は急に別の展開を見せ始めた。まず、普通預金が枯渇し始め、解約された定期がそこに充当されるようになった。次に、定期が底をつき、財形貯蓄がどんどん解約されて、普通預金に投入されるようになった。一時は盤石と思われた三段構造機構も、もはや何の役にも立たない。一時の構成が夢のようだ。こうなってくると、さしもの壺打ち、墨押しといえども、もはや打つ手はあるまい。勃興、台頭、流星、映画、水尾、没落の30分間の壮大なドラマはこうして幕を閉じた。落胆の色濃く僕は店を出た。だが数分歩くと急に元気になった。たかが資本金700円で起こした会社だ。倒産しても少しも惜しくはないではないか。もともと1000円を覚悟して入った店だ。それが700円で済んだのだ。むしろ300円儲かったと言うべきではないのか、という2つの事実に気づいたからである。コインランドリーに戻ってくると、洗濯機のランプがすでに消えており、洗濯、脱水の2つの事業が完遂されていた。こっちの会社はちゃんと健全に運営されてるもんね、とさらに明るい気持ちになる。蓋を開けると洗濯機の底に、洗濯物が惨めな姿でへばりついている。これらを取り出し、次なる事業の乾燥に取りかかる。乾燥機の方は操作は実に簡単で、蓋を開けて放り込み、コイン投入口に100円玉を投入すればよい。例の23、4歳、独身、モテない男性は、どこへ行ってしまったのか、洗濯物はまだ乾燥機の中だ。乾燥機は円筒状のものが回転する仕組みで、100円玉を入れると直ちに回転を始めた。回転につれて洗濯物が巻き上がっては落下し、ずり下がり、踊り狂い、舞い上がる。洗濯物が急に生き物になって大喜びをしているように見える。狂喜乱舞とはまさにこのことではないかと思う。さっきまで暗い洗濯機の底にへばりついていて、きっとつらかったに違いない。それが急に明るく暖かいところへ入れられて喜んでいるのだ。よかったよかった、しばらくそうしていなさいね、と言い置いて、今度はちゃんと喫茶店に入ってコーヒーを飲んだ。30分経って戻ってくると、乾燥機は近畿と躍動の時代を終えて、今は静かにひっそりと
洗濯物を暖かく内包して休息のひとときを過ごしているのであった。洗いたての洗濯物は白くて清潔で暖かく、ふわふわと柔らかく気持ちがいい。暖かい洗濯物を紙袋に収めてコインランドリーを出る。外は快晴で、またしても遅咲きの八重桜の花びらがハラハラと肩に降りかかる。それにしても現代の洗濯は水に触れるということがない。ボタンを押しただけである。洗濯ジャブジャブは結構楽しい作業だったのだが、今はその作業に関与することができない。ただ眺めているより他はないのである。